今回は、任天堂スイッチにて、見守り設定を解除、正確に言えば解除じゃないけど、する方法を教えたいと思います。面倒ですが、用意するものがあります。まずの例版、任天堂製品によく使われる YG ドライバー。主にこの2つしか使いません。そうだよ。出流行り方です。あ、言い忘れましたが電源は切っておいてください。スリープじゃないですよ。じゃないと最悪データが飛んだり、そんなことより説明しろって言われそうなんで説明します。まずスイッチの裏面を見て、矢印の部分にネジがあるので、プラスのレイバンで外しましょう。あと SD カードを入れるところと、ジョイコンを外した側面にもネジがあります。側面はここだけでいいです。そして外すと、矢印の場所にネジがあるので外してください。外して、取っ払いましょう。あ、抜けている箇所がありましたらご指摘ください。あと取れないなどの場合はネジが全部外せていない可能性もあるので確認してみてください。そして、矢印の電池パックとメイン基板を繋いでいるケーブルを外してください。数秒待って、付け直します。そして元通り組み立てるだけです。SD カードを入れて電源を入れます。すると、ここが、時間切れだったのが ON になります。ここでグダグダすると元に戻ってしまうので素早くホームに行きましょう。そうすると後から時間切れになりますが、強制終了されずにそのまま遊べます。ここからはメリット、デメリットについてです。メリットとしては、スマホの見守りアプリでバレない、時間が無制限、そやそうじゃ、これくらいです。はそれで派デメリットについて、まず、いちいち分解するのが面倒です。ざけんな！次、に、何回も外したりすると割れる可能性も。次、日付が変わると元に戻り。次、怪しまれないようにする必要がある。なんとこんだけあります。もう許さねえからな。でもメリットの方がでかいんじゃないかな。まあやりすぎには注意ですよ。グダグダ編集ですがこれにて終わりにしたいと思います。バイバイ。